ぱ。お酒好きなんですね。うん、だってお酒飲んだら全部忘れられるからさ、つい。全部？ほら、将来の不安とか。年金問題、地方の過疎化、貧困格差。私はこれを幸せスパイラルって呼んでるんだ。真似していいよ。あ、いや、悲しい幸せだ。あー、まだピンとこないか。まあ、ひとりちゃんも大人になったらわかるよ。いや、大人になってもわかりたくない。うん、絶対そう。顔見ればわかる。はあ、どんなだろう、お酒に溺れる私。お母さん、最近ついにハロワ行けって言わなくなったな。きっと孫のお世話で忙しいんだな。二人がママだもんな。もうこのままじゃダメなのわかるけど、もう人生頑張れないや。お、高校の頃バンド組んでたの懐かしいな。なんだかんだあの頃の私ってキラキラしてたんだな。みんな今頃何してるんだろう。でも顔を合わせても何を話せばいいのか。君もしや結構やばい